山岳プロ学科の2年生が受講しているウルダネスファーストエイド50時間のコースです。本日4日目、シナリオトレーニングを現在しているところです。3人1組になり、1人は傷病者役、1人は救助者役、1人は監督として、きちんと行われているかをチェックし、後ほどフィードバックを行います。救助者にはどのような状況で倒れているかなど全く知らされていないので、自分で話しかけたり外傷を見たりしながら推測していきます。ここですか？この周りは今日ストップで、こういう状況です。あー、なるほど。出血等がないか確認していきますので。